1万人目となったのは、廿日市市から来た村上春香さんです。広島美術館の住倉博史副館長から図録などの記念品が贈られました。こういったあの女性の表情であったりとか、細やかなお花の絵とかがすごいなと思ってたので、今回本物が見れるということでちょっと楽しみに参りました。アール・ヌーボーを代表する芸術家のミュシャは、19世紀末フランスを中心にデザイナー兼画家として活躍。自由な曲線と植物を組み合わせた優美な女性像やお菓子のパッケージなど、市民の生活に溶け込んだ作品を手掛けました。また晩年は祖国チェコで油彩画スラブ女子史シリーズに精力を注いだことが知られています。同郷の千丸博士のコレクションおよそ170点を展示するミュシャ展は、来月29日まで広島美術館で開かれます。